はい、なんとなく修理の時間ファーストミット、3回目かな、分けました、じっくりということでね。これどうだったっけ、これはこっからか、こうしてまずウェブトップね、ウェブと今日リストストラップで完成予定です。よいしょ、多分ない、ちょっと残しておいて、で、キャッチャーミットと違ってここは1往復だから、キャッチャーミット1往復を半するけどね、あのウェブトップのところね、はい、なのでこれ一回こっちへ通して、こうちょっとあんまゆとりがあった方がいいな、うん、で、ここでしょ、で、どうだ、これぐらいでキュッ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 、うん、で戻っていてくるくるしておしまいです。ここはね、だからキャッチャーミットほど気を使うところではないですね、はい、よいしょ、でまあここはウェブトップのところはね、やり方一緒だけど、いつものねくるくるやるやつ、おあ、取った、あー、これがダメじゃないか、向きがね、綺麗に入らないと。うまくないな。こういう感じかな。よし。こうしといて、はい。キュッ。うん。これぐらいかな。はい。で、くりくりいきますよ。ちょっと緩いか、うん、これぐらいかな、よいしょ、でバランスを見ながら、今さっきね電話かけてきて29日に来ますって言ってたけど、明日でもいいですか、明日、明日でいいですかって、分かりました、今半分ぐらい終わったんでね、頑張りますっつってね返事したところは、もうすぐやっちゃわないと、時間はまだあるから、お客さんが来なければね、できちゃうんだけど。まあ、グリスもいい感じに入ったし。キュッキュー。で、最後は、よいしょ、結局、こっちに入って、
あ、向きか。よいしょ。で、ここからここだ。おー、ラスト。はーい、 OK ね。でここ片結びでもいいけど、あの普通に縛ってもどっちでもいいです。どっちにこっち見しようか。うん、はい、じゃあウェーブね。よいしょ。こうだな。残りで足りるかな。また足りなかったりして。よいしょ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 。九二でここでここでここ。よし、うん、これぐらいかな。でギュッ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 、ここを、押しづらいとこだな。うん、はい、よいしょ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 。でここからここ、あーがっつり止めたからな。これはなんか取りづらいぞ。引くかね。こういう時は引くだね。はい、よし、道を作って、でこっち行くでしょ。これがな、どうだ、加減を、こっち行ってみるか。うん、これぐらいか。で
よいしょ。救急。ああ。ここもな。引いちゃおうか。引いちゃいます。ここを通って。よし。で、最後。よいしょ。できました。下と調整しながらね。はい、じゃあ下の段いきますね。よいしょ。上とね、あれして整合性取っていかないとダメだから、ポケットが平らになっちゃうと嫌だし、よいしょ。で、ここでここだな。うん。で、こっち来て。叩いたりしとかないとね。はい、こんにちは、石原さんです。はい、いらっしゃい。ありがとうございます。ミスター T さんが来ましたよ。ミスター T さん来ましたよ。なんかありませんか。さよならもうちょっとこれできるから待っててください。あ、なんか急用。いや、あの、来年また取りに来るわ、あのパーカーは。ああ、フーディね。うん。いいね。そっか。
なんか面白い話してください。俺、うん、農民 GM が来るかと思って待っとったんやけど、うん、農民 GM 年末来ないって。来ないの、うん、ダメやかな。そんなに会いたいの。いや毎年恒例やで来ようかなと思って、うん、多分時期をずらすんじゃないかな今年は。いつもお忍びで来るからね。そうだね、うん、はい、じゃああとリストストラップでおしまいね。また農民さんに聞いときます。ダーさんはダーさんダーさんは来ないでしょう。ダーさんは来ないの、帰ってこないの。日本お家ないもん。もうアメリカの人だから。あ、そうなの。うん、だって奥さんアメリカ人よ。でも親戚はいるでしょ。もう親さんも、あ、そう、うん、親のそ、ちゃちゃちゃ。これもっとピチカチカに磨かな。それ気に入った。売りましょうか。これ買うなら俺あのピッチャー用買う。あ、そうかそうか。 B23、うん、あれかっこいいや。ミスター T さんは B23 がお気に入りみたいですよ。あれいいよ絶対。うん、そっか、もうちょっと早く来てもらったら何万段入れてもらったのにな。面白いお客さんの話とかしてほしかったな。面白いお客さん、うん、いつまでやるんですか営業は。30日まで。ああ頑張りますね。都合やっぱり5本ですね。ファーストミッドね、これの場合、まあ、あのミッドによって違うと思いますけど、あとちょっと叩いてバランス見て完成です。で時間があったらね、でも明日ちょっと予定早めて明日いらっしゃるということなんで、ちょっと磨く時間がないかもしれないけど、キュッキュー、よいしょよいしょよいしょ。はい、どうでしょうか、完成です。全3回に分けてお伝えいたしました。T さん、なんかある？来たばっかりやから。来たばっかりでそんないっぱいグラブ触って欲しくなるよ。悪魔のささやき。よし、終わろう。